アレルギー持ちは必見、お布団の掃除方法について紹介します。この機械のメンテナンス法も紹介してますので、ぜひ最後まで見てください。きっかけチャンネル。皆さんこんにちは。物選びと暮らしのマニア、ハイパー主婦梅奈美です。今日はですね、このコーボルトのお掃除機の、紹介第4弾ですね。これまで3つの動画上げてますんで、そっちも合わせてチェックしてほしいんですけど、今日は私がこの掃除機を買った、一番のなんていうか決め手になった、これお布団の掃除ができるこれの使い方について紹介していきたいと思います。でまた今日もいつものようにお掃除屋さんのマッツンに詳しく使い方の説明をしていただきますので、ぜひぜひ楽しみに見てください。はい、じゃあ今から布団掃除用ヘッドの使い方を説明します。で、これが布団掃除用ヘッドなんですけども、名前をパワーボーイと言います。でこのパワーボーイは、2通り使い方があって、まずこっち側平坦モード、平面モードですね。平面でここから吸います。そしてこっちにすると先端モード、ここから吸います。で、平面モードの場合は、布製品、布団とかそれから車のシートとか、平らなものに使います。この先端の部分は椅子のこのカーシートの腰の部分ですね。結構砂利とか溜まったりするんですけど、そういうところにブスッとこう突っ込んで使ってもらうようになってます。で布団を掃除するときは必ず平面、こっちのモードで使ってください。今からじゃあ布団かけていきます。3種類あります。まずは起毛のふわふわ、子供が大好き起毛のふわふわ毛布。そしてガーゼケット、でこれは福岡のパシーマさんのブランケットですね。問題です。一番ホコリを保有してしまうブランケットはどれでしょう。はい、正解はこちらの起毛、こうやって毛羽立っている毛布ですね。毛布のブランケット、これはなんでホコリを一番保有してしまうかというと、これが毛だとしたらここにホコリが溜まってしまいます、なので掃除機をかけたとしても、通常の掃除機の場合だったらどうなるかというと、かけようとしても吸い付いちゃってここまで届きません、なので、ホコリがどんどん溜まっていってしまって、喘息とかアレルギー症状ある方はそれを吸っちゃうとケホケホしちゃったり、目が痒くなったり鼻水出たりしていきます。なのでもしアレルギーの症状がある方は、こういった表面がサラサラのもの、起毛ではないものを選ぶ方がアレルギー症状のお子さんとかにはいいかなと思います。ではかけ方、毛布ですね、起毛のブランケットの場合は4つ折りにします、基本的に。そして、このブラシが当たったところが一番取れますので、ここを当てながら掃除していくんですけども、まずメインスイッチを入れます。弱でいいです。そして平面モードに合わせます。スイッチを入れます。そうするとブラシが回ります。洋服もいけます。でこっちの手で押さえながらこうしてかけていく。これがこうした毛布のかけ方。ではこうした薄いガーゼタイプのものかけるとどうなるか、これも4つ折りにするんですけども、こういうのはですねちょっと巻き込みやすいです、薄いので。どうなるかというとこうなっちゃいます。なので薄いものは特に、しっかりと四つ折りにしてあげたら、こっちの手で押さえながらこうしてかけてあげてください。で吸い込みそうになったら離してあげる、こういう感じでかけていくといいです。薄ければ薄いほどこの技術大切になってきます。かけます。うまい。こういった大判のものは結構比較的簡単にかけられます。同じようにスイッチ入れて、こっちのスイッチも入れて、
こんな感じでかけてあげてください。以上です。こちらが布団掃除用のセットです。原理としてはここにブラシがついています。でこのブラシが高速でぐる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 回って、生地の中からハウスダストを叩き出すという構造になっています、はい、もちろんブラシが回るので長いもの、髪の毛とか毛糸とかそういったものは絡まってしまいます、うん、でこのメンテナンス方法を紹介します。外します。糸がこうして絡まってます。糸を切ります。こうして切っていって切れたらこうして少しほぐしてあげます。でほぐした後にホースをつけます。これ布団掃除用のホース、先端今何もついていませんけども、この状態でスイッチをオンにして強モードにしてもらってここをパーッと吸ってあげれば日常のメンテナンスはそれで大丈夫です。でこの中にですね、ここにも結構ホコリが溜まります。こっちにも溜まります。であんまり溜まっちゃうとこのブラシの動きが悪くなるので、ここも掃除していきます。吸います。そしてこの中も吸います。そして戻します。これでメンテナンスは終わります。はい、皆さんいかがでしたでしょうか。これなかなか使えそうでしょ。で結構簡単ですよね、はい、アレルギーを持っている方はゴホゴホって夜になったら咳が出るっていう人も多いと思うんですけれども、このお布団掃除をするだけで随分咳が軽減されたり、かゆかゆがなくなったりする人が多いですので、興味があればぜひチェックしてみてほしいなと思います。そして次回なんですけど、次回はいよいよ5本目最後の回になります。これの商品のラインナップを詳しく説明していただこうと思います。私が持っているこれは、フローリングとか、畳とか絨毯とかどれも掃除機できるようなこのヘッドがついてるんですけども、フローリングだけのヘッドがあったりとか、拭き掃除ができるヘッドがあったりとか、こういうお布団掃除ができるヘッドがあったりとか、あとは上の方を掃除するヘッドがあったりとか、結構いろんなものがあるんですよ。なので、私もよく分かってないんで、やっぱりそこはマッツーに紹介してもらおうと思うので、ぜひ次回の動画も楽しみにしていてください。このチャンネルではママたちの考えるきっかけになればと思い、物選び、暮らし、子育てなどの発信をしてますので、ぜひぜひ、チャンネル登録、そしていいね、コメントお待ちしています。今日もありがとうございました。